ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサです。今回は倉庫に住み着く霊、見えてしまった霊の話です。心霊好きにはうってつけだぞ。しかも、怖い。ならば早速聞かせてくれたも。それではどうぞ。残業中に倉庫から異音がした。確かめに行った私くんは一生後悔する現場を目撃することに。飲む。私が新卒の頃に体験した話です。就職活動を真面目に行わなかった自分は、父の知り合いの施工会社に、半ば拾ってもらう形で手に職をつけることになりました。施工といっても私は実際に現場に行くわけではなく、帳簿をつけたり見積もりを送ったり、いわゆる雑務を任される役割でした。そんな私の仕事の一つに材料などを保管している倉庫の整頓、というものがあったのですが、その倉庫には一つ奇妙なところがありました。倉庫の隅っこに古めかしいデスクが置かれ、その上にいつも塗料やら香料用のアルコールやらが、一缶だけ置かれているのです。それも一度置いたら置きっぱなしというわけじゃなくて、定期的に新しいものに交換されているようでした。仕事を教えてくれた先輩に尋ねても、そういうもんだから、気にしないで、とぼんやりした返事しか返ってこず、まあ気に留めるほどのことでもないかと思っていたのですが、その日私は、夜遅くまで職場に残って残業していました。会計処理で大ポカをやらかしてしまい、その手直しに奔走していたためです。もうじき日も変わろうかという頃にようやく終わりが見え始め、これなら明日で片付くな、今日はさすがにもう帰ろう。と思ったその時でした。深夜の自分以外ほとんど誰もいない会社の中に、ガシャーン、という大きな音が響き渡ったのです。音は、オフィスの真隣に接している倉庫の中から聞こえたように思われました。この時点で音の正体には察しがついていました。大方、誰かが適当に積んだ材料缶か何かが崩れてしまったのだと思いました。正直面倒ではありましたが、もしも缶の中身がこぼれていたりしたら明日小言を言われるのは自分です。それに倉庫の整頓や清掃は自分の役目なのですから、まあこれも仕事だと自分を納得させ、倉庫に向かいました。倉庫の扉を開けた瞬間、怪訝な顔になりました。扉を開けるまでは全く気づきませんでしたが、倉庫の中では奇妙な音がしていたのです。くちゃ、くちゃ、ズズ、ズズ。最初は落ちた缶の中身がこぼれているのだろうと考えましたが、しかしすぐにどうもそうではないらしいことを悟り、気味の悪さを感じ始めました。その音は、昔実家で飼っていた猫が、ミルクをすすっている時の音によく似ていました。しかしもちろん、こんなところに犬猫が入り込むわけがありません。施工で使う材料なんて有害物質の塊なんですから、ネズミだって飲んだりはしないでしょう。じゃあ、この音は一体、私は倉庫の電気をつけると、音の出所を探って歩き始めました。そして私は、どうもこの音が、例の材料缶の載せられたデスクの方から、聞こえているらしいと気がついたのです。それでもこの時はまだ、恐怖よりも何が起きているのか突き止めたい好奇心と、材料がこぼれているなら片付けなければという責任感が勝っていました。けれど棚をいくつか分け入って進んで、とうとう例のデスクのところまでたどり着いた瞬間、私は自分の判断を心底呪いました。デスクの上に乗せられていたのは白の塗料だったのですが、確かにそれは床に落ち、水たまりを広げていました。そしてその上に覆いかぶさるようにして、土系色の肌をした、ガリガリに痩せ細った作業着の男が、こぼれた塗料をすすっていました。くちゃくちゃ、ズズズズ。という音は、これが塗料をすすっている音であったのです。状況が飲み込めず固まっている私の前でその男がおもむろに顔を上げました。その瞬間私はようやく我に返って、情けない声を上げながら逃げ出したのですが、逃げる際に一瞬ではあるもののその男の顔を見てしまいました。赤色と土系色が混ざったような、生きている人間ではありえないような顔色。半開きの口からはダラダラとすすった塗料を垂れ流していて、なのに表情はニタニタと笑っていて、その顔はどう考えても、この世のもののそれじゃありませんでした。私は結局消灯も施錠もほっぽり出して外に逃げ、翌朝の出勤時間が来るまでずっと近くのコンビニの駐車場で震えていたのですが、不思議と怒られることはなく、それどころか気の毒そうな、哀れむような目線をちらちら向けられる始末でした。
その状況に耐えられず先輩を捕まえて昨日のことを話し問い詰めると、先輩は、大丈夫、別に何かしてくるわけじゃないから、と笑って自分をなだめました。その先輩によると、あれはこの会社に勤める人間なら、ほとんど誰もが知っている幽霊なのだというのです。20年くらい前らしいんだけど、もう末期って言ってもいいようなアル中のじいさんが勤めてたらしくてさ、手もガタガタ震えててとても仕事にならないような状態だったんだけど、創業当時からのフル株社員だったから誰も文句言えなかったんだって。で、結局作業中に高いところから落っこちて即死。当時は結構問題になったらしいよ。その作業員が、どういうわけか倉庫に出るのだというのです。倉庫に出る理由はわからないらしいのですが、ああやって塗料なりアルコールなりの入った缶を備えておくと、とりあえず倉庫の外には出てこないと。それを聞いた私はしかし、それはおかしな話じゃないかと思いました。アル中が原因で命を落とした人を供養するなら、ビールなり摂取なりそういうものを備えるべきなのではないかと。確かに工業用のアルコールも酒ではありますが、それを酒と言って丸め込まれる人間はいないでしょうし、塗料などはもはや論外でしょう。どう考えても、酒とは言えません。そう先輩に聞くと、彼は鼻で笑って、大丈夫大丈夫。もう自分が何飲んでるのかすら分かってないんだから、満足そうに飲んでただろ。便器。と言いました。その言葉になぜだかすごくゾッとしたのを覚えています。私は結局1年足らずで辞めたのですが、その会社は今年の夏に経営不振で倒産してしまったそうです。建物は取り壊され、今は更地になっているという話ですが、供養が途絶えた今もあの霊はあそこに留まっているのでしょうか。わかりませんが、私はその近辺にはなるべく近寄らないよう心がけています。コンビニで見かけた女性。突如消えたが気のせいだと思った。しかし、帰宅後に恐怖が始まる。女性の霊がリアルすぎて。都内在住の40代独身男性です。この話は実際に私が体験した怖い体験談です。よろしければ最後まで聞いてください。この出来事が起きたのは2018年10月上旬のことでした。私は仕事を終えていつものように電車に乗り、自宅近くの最寄り駅で降り自宅までの道を歩いていました。時間は午後8時くらいで辺りはすでに真っ暗です。途中にあるコンビニで晩酌用に軽い食べ物を買おうと立ち寄りました。品物を選んでいるとすっと一人の女性が私の真横に来ました。私は商品を取りたいのかと思い、自身の食べたい商品を手に取りレジへと向かいました。会計が終わり店から出ると先ほどの女性がなぜか表に立っていました。私はあれと不思議に感じながらも大使的には止めず自宅に向かいました。すると自宅近くに差し掛かると電柱の下に一人の女性がぼーっと立っていました。私はその瞬間全身に鳥肌が立ちました。なぜなら先ほどコンビニにいた女性だったからです。その女性は髪の毛は肩下付近まである黒髪で服装は白いワンピースでした。10月にはふさわしくない服装だなと感じながらも、どこか不気味だなと思い早歩きで自宅に向かいました。自宅に帰宅して早速晩酌を始めると、すっかり先ほどの女性のことを忘れてテレビを見ながらリラックスして、晩酌を楽しんでいました。しかしです。突然ピンポーン、と自宅のインターホンが鳴りました。時間は午後の20時30分頃です。こんな時間に誰だろと思いすぐに出ました。しかしどちら様ですかと玄関前でドア越しに尋ねても返答はなく、私は覗き穴から見ました。しかしドアの向こうには人の姿はなく、ドアを開けて確認もしましたが人はいませんでした。私は今時ピンポンダッシュかよ、と心の中で叫び部屋に戻りました。すると、いきなりトイレの水がジャーと流れる音がしました。私は何と思いトイレのドアを開けました。しかしトイレには当たり前ですが誰もおらず私は何なのと不思議に感じるとともに不気味な気持ちになりました。しかしです。部屋に戻るとなんと、一人の女性がベランダの窓の前に立っていました。私はうわー、と叫び驚き腰を抜かしてしまいました。なぜなら先ほどコンビニで見た女性だったからです。私はなんとか外に出ることができてすぐに110番をし警察に来てもらいました。
警察官が到着すると私は事情を話し、自宅を案内しました。カチャッとドアを開けると、女性は先ほどと変わらずベランダの前から外を眺めて立っていました。警察官が声をかけても微動だにしません。警察官は部屋に入り女性の元に行くと、すみません。どちら様ですか？と声をかけました。しかし女性はピクリともしません。警察官は困った感じで女性の肩に手をポンと当てようとしたところ、なんと警察官の手が女性をすり抜けてしまいました。警察官も私もこの人、人間ではないということがその瞬間にわかり、全員真っ青になりながら一度部屋から出ました。私はどうしたらよいのかと尋ねると、警察官は、お寺の住職か霊能者みたいな方に頼んできてもらうしかないかも。と言いました。結局私はこの日自宅には怖くて帰れず駅近くのビジネスホテルに宿泊しましたが、翌日会社に朝一番で連絡をし、事情を話して会社を休み付近にあるお寺の住職に依頼し、自宅に来てもらいお祓いをしていただきました。しかし女性の霊は何が目的だったのかまでは住職にもわかりませんでした。ですが住職の話によると、おそらくこの付近に何かしらの念を持っている霊で、あなたのことを頼ってついてきてしまったのでは？という見解でした。現在はやはりそんな経験をしてしまったということで、怖くて住み続けられず違うところに引っ越しましたが、この経験以後その女性の霊は私の前に現れていません。以上になりますが今までの人生の中で本当に一番怖い体験でした。そして霊というのは、こんなにまではっきりとリアルな状態で見えるのだなと、初めてわかりました。以上です。霊を興味本位で見てはいけない。ふざけ半分で見たがった男は何もできない恐怖を体験する。彼女の霊感がもたらした不思議な体験。知り合いである男性 A さんが体験した話です。A さんの彼女さんは小さな頃からかなりの霊感があり、昔からかなりはっきり霊が見えていたそうです。例えば、家の中で霊がソファーに座ってテレビを見ていたり、街中で歩いていたりしていたそうです。小さい頃から霊にいたずらされたりしたことはなかったそうですが、それでも霊が見えてしまうということはあまり人には言わなかったそうです。前々から A さんはその彼女さんから霊が見えると伝えられていました。そこで、A さんが興味本位で、俺と一緒にいる時に今度霊を見つけたら、俺に教えてほしい。と伝えたそうです。そんなある日、彼女と街を歩いていたら、彼女が突然小声で彼に、対向車線の歩道にいる、黄色いワンピースを着た女性見える？あれ、霊よ。と伝えたそうです。A さんは、反対車線の歩道にいるその女性をまじまじと見ました。彼曰く、その方は、普通の街中にいる女性。だったそうです。普通のいでたち、歩き方をしており、彼女に言われなければ目に留めるような女性ではなかったそうです。A さんの彼女さんからは、私が見ちゃダメって言うまでは見てていいけど、ダメって言ったらすぐに目をそらしてね。と伝えられたそうです。10歩くらい歩いたところで、彼女さんから、もうダメ。見ないで。と言われましたが、しかし、A さんにとっては初めてはっきり見る霊です。そこで、ほんの一瞬、1秒もないくらい見てしまったそうです。すると突然、対向車線の歩道にいるその霊がいきなり目の前に現れ、A さん曰く、瞬間移動のような感じだったと。どうしてわかったの？と彼らに話しかけたそうです。A さんは柔道をしていたこともあり、身長180センチ、体重95クグとても立派な体格をしていました。が、突然の出来事で体がこわばり、彼女に支えられなければ、立っていられないほど足が震えてしまいました。5秒くらい経った頃でしょうか。A さんの彼女が、私がいたからよ。と話すと、その目の前の霊は、あら、そう。とだけ言い、彼らが進む方向とは逆方向に歩き始めたそうです。それからすぐに2、3歩歩いたところで、A さんの彼女が、後ろ見てごらん。もうあの人いないから。と言い、A さんが振り返ると、本当にその女性は消えていたそうです。ちなみに、A さんの彼女さんは除霊のようなものを行い、今は全く霊は見えないそうです。祖母を弔う日、山道で見た異様な人物。
考えたくない祖母の姿を思い浮かべる。山から降りてきた人。友人の話。彼女は東北の小さな町で育ったのですが、山の多い地域で通学路も山沿いにあったようです。友人が小学生の頃におばあさんが亡くなったのですが、忌引で休むということもなく、火葬の日も学校に行かされました。火葬場は通学路の山の上にあったそうです。何時頃に始まるのかは知らなかったそうなのですが、おばあちゃん、もう焼かれちゃったのかな。などと考えながら彼女はいつもの山沿いの道を歩いていました。するとその時、右手にある山の斜面から、ものすごく嫌なものが降りてくる気配を察したらしいのです。ちなみに彼女は幼少期まではかなり霊感が強かったと言っていました。気にしないように歩き続ける友人。しかし嫌な予感は、実際に駆け降りてくる足音となって友人にぐんぐん迫ってきます。友人は怖くなり山の上は見ずに歩き続けました。すると、目の前を一人の火だるまの人間が右から左へと走り抜けていったのだそうです。驚きつつも目で追うとそれはすぐにふっと姿を消しました。友人は一目であの火だるま人間が自分の祖母だと分かったそうです。そして今まさに遺体が焼かれている最中なのだということも悟ったとのことでした。話はこれだけです。後で親に火葬を開始した時間を聞いたら、やはりあの火だるまを見たのと同じくらいの時間だったとのことでした。本当に祖母だとしたなら、なぜそのような姿で孫の前に現れたのでしょうか。彼女にもわからないそうです。なぜ火だるまに？まさか魂も焼かれたとか？肉体が抜け出すはずないから、魂だろうな。しかし、不気味だ。孫に会いに来たのかな？それとも、苦しいと伝えに来たのか。良い意味での再会とは思えない。3話目の彼女に霊感がある話も怖かったわ。興味本位で霊を見たいなんて危険だな。見えてるのが分かったら頼られる可能性があるし、付きまとわれたら厄介だぞ。皆さんはどの話が怖かったですか？ぜひ怖いと思った瞬間をお聞かせください。これからも怖い話をご紹介するので、オカルト好きの方は見逃さないためにもチャンネル登録お願いします。それでは、ご視聴ありがとうございました。